JR 西日本は先月、芸備線の新見市と広島県庄原市にまたがる区間について、存廃などを話し合う再構築協議会の設置を国に要請しました。国は設置について、岡山県など沿線の自治体に意見を求めていました。回答期限の今日、岡山県は新見市が設けている既存の法定協議会、新見市地域公共交通会議での話し合いを希望するとした上で、再構築協議会が設置されれば参加すると回答しました。新見市も国に県と同様の回答をしています。 JR 西日本岡山支社の藤原紀門支社長は今日の定例会見で再構築協議会への期待感を語りました。再構築協議会自体が、なかなか法定協議会で協議が進まなかったという現状も踏まえて、いろいろ議論されていると思っておりますので、そういう意味ではそういった課題にも対応